エブリ DA64W なハンドルのイオンの修理したいと思います。この音ですね、聞こえますか？このキュッキュッって音ですね。でこれの原因がここが擦れる音なんですね。ここがちょうどシャフトとゴムのが擦れるんですけど、ここが擦れる音がで、ここに、油塗ってあれば治りますんで。はい、これで OK ですね。音が鳴らなくなったんで。